知恵なしじゃねえか。何してたのってバカかよお前。海に来てすることっつったら一つだろうな。泳いでたんだよ。なんだよその顔。俺のこと心配してた？なんでだよ。帰ってくんの遅いからって？はいはい。お前は俺様のことが大好きだな。このド M が。ほら、行くぜ。あ？帰るんだよ。ん？暑いのか？お前すげえ汗かいてんじゃねえか。顔とか首筋とかよ。色っぽいじゃん。あ？俺を走って探してた？へえ。なんでそんなに必死に俺のこと探してたわけ？もしかして、夜の海を眺めてたらムラムラしちまったのか？俺に血吸われたいってよ。図星だろ。お前の汗の匂いも混じってすげえうまそう。たまんねえな。ほらこっち来い。どうだ、海に入って少しはほてりが収まったろ。それに汗も流せるし一石二鳥じゃねえ。よし、もっと奥まで行こうぜ。やっと腰が浸かるくらいの深さなんて面白くねえしよ。ここまで来たら他の奴らに邪魔される心配ねえし、ちょうどいいな。お前が血と汗の匂いで俺を挑発すんのが悪いんだぜ。ここで存分に味わってやるよ。海の中で吸血されるのは怖いか。はあ、そうだよな。血って水の中じゃ止まんなくなるもんな。でもそれがいいんじゃねえの。ギリギリのところをやるっていうのがさ。笑える。父なしって金槌か。抵抗するな、舌出せって。なんかさ、海の中だと体がゆらゆら浮いてバランス取れない感じ、吸血してる時の高ぶってる感じと似てる気がするぜ。そんな涙目で俺を見上げてさ、本当お前俺を誘うのがうまいな。暴れんな。父なし、お前さ、そうやって暴れれば暴れるほど俺が楽しくなるって分かっててやってんのか？いいのか、マジでこのまま手離すけど。あ、いいこと思いついた。ほら、人間ってさ、行く時に首絞められるとすげえいいらしいじゃん。試してみようぜ。まあ、こうしてさ、首絞めて下から吸血すんだよ。気持ちよすぎて大暴れしちまうってか。でも水をバシャバシャやられるのはめんどくせえな。ああ、だったらこうしちまえばいいか。呼吸を止めるってんならさ。
きなしの顔ごと海に突っ込んじまえばいいんだよな。なんだ、苦しかったな。息が止まるだけだと苦しいかもしんねえけどさ、そこに快感が加わればきっとすげえいいぜ。ほら、後ろ向けよ。背中を噛んでやる。ほら、気持ちいいんだろう。顔つけろよ。どうだった？呼吸が止まった状態で血吸われるってのはもっとしてほしいのか？ん？溺れそうだからもう嫌だ。あったよ、もう顔は突っ込まねえって。ん？背中じゃなくて正面がいいのか？なんだよ、今日は随分と甘えてくるじゃねえか。気分いいからまた下から吸ってやるよ。結構噛みづらいんだけどよ、乳なしは下からされんのすげえ好きみたいだし。口開けろって。力入んないなら俺がこうしてお前の体支えてやるよ。でもやっぱこうしてみるとお前は苦しい時より気持ちいい時の方が血は甘くなるんだな。お前を喜ばせようって気なんてさらさらねえけど、甘い血が飲めるなら手間だけど優しくしてやんなきゃな。ほら、もう一回首をかませろ。喉が渇いて仕方ねえんだ。本当にお前の血はいいな。いつもだったら部屋に戻ってゆっくりお前を味わってやりたいところだけど、今日はあいつらがいるからここで行っちまおうぜ。他の誰にも見つからねえように。ここでしてたってことは俺とお前の秘密だ。いいな。